そうそうなんとか昔ドラッグストアマックそういうらしい。あそうなんスラと記憶はないかを外注無用にもう薬屋みたいなイメージで今のねドラッグストアマックはもう普通のドラッグストアプラスちょっと代理ドラッグストアの手が悪いな。本当九州にやられまくって
してない。明るさってほぼ一緒ぐらいな。まあ、この色は明るさより趣をですよ。あれがもうそう。そしたらあれぐらいの明るさが。雰囲気スースないですからね。これいいかもしれないですね。これはこれでそう。2つ実際夜になってみたらまあ意外とそれっぽい。ちょっと点滅が遅くてもいいような気がする。ハットライトみたいな感じ。そう。これ、あ、これはあれか。吊るすんでしょ。吊るすやつです。これともう一つあったんですよ。あ、入らんけん。実用性はこっちのがわかる。それが充電で。充電ですね。アマゾンで2000円だけど。楽しい。これ色変わらない。いいじゃん。赤色も光るね。赤はちょっと